right, I'ma do you right. クロを倒したルフィたちはカヤの計らいで海賊船ゴーイングメリー号を手に入れた。勇敢な海の戦士を目指すウソップも加わり、麦わらの海賊旗を掲げて意気揚々と出航する。次にルフィたちが訪れたのは海上レストランバラティエ。偶然の事故で店を壊してしまったルフィはバラティエのオーナー兼料理長ゼフに1年間の雑用を命じられてしまう。ゼフの正体はかつてコックにして海賊船の船長を務め、凄まじい蹴り技から赤足のゼフと恐れられた男だった。そのゼフの下で副料理長を務めるサンジもまたゼフ譲りの蹴り技を使い、料理を粗末にする者は海兵でも容赦しないが、空腹の者には海賊でも食事を与えるという風変わりな若者であった。そんなサンジを気に入ったルフィは雑用をしながら仲間になるよう誘い続けるが、サンジは頑なに拒否。そんな折レストランに一人の海賊が現れる。イーストブルー最強の海賊艦隊を率いる男、ドン・クリークである。すまん、水と飯をもらえねえか。金ならある、いくらでもある。ほらよ、飯だ。すまん。いいレストランだ、この船をもらう。守り抜くぞ。この船は俺たちのレストランだ。何が起きた？ドンクリーク、温泉は切られました。切られた、切られただと？そんなバカな話があるか。を狙う。暇つぶし。ふざけやがって。野郎ども、奴に構うな。さっさと海上レストランを乗っ取れ。本当に戦闘が始まっちまった。とにかくこの店を守らねえとな。ことは帳消しにしてやる。Say
better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.海賊の血を引いている誇りにかけて無様な戦いができるか。
このたける心、剣で示そう。三刀流三百混合キャノン。あがいてみようじゃねえか。悪いな、助かった。その程度の力、俺には通じん。なんだ、全く聞いてねえのか。あいつが艦隊をたった一人で潰した男か。普通の人間と変わらねえぞ。特別な武器を持ってるわけでもなさそうだ。武器なら持ってるじゃねえか。あんな優しい剣は見たことがねえ。そんな、まさか。じゃああの刀一本で大反戦をぶった切ったとでも。鷹の目の男は俺が目指す世界一の大剣豪。奴に会い、奴を倒すために俺は海に出た。哀れなり弱き者よ。小僧、名乗ってみよ。ロロノア・ゾロ。
覚えておく。久しく見ぬ強き者よ、散れ。ドリル奥義三千世界。負けた、かなわねえ。これが世界最強の力か。何を。背中の傷は剣士の恥だ。見事。ドロー。若き剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ、あの男はまだ生かしてある。ゾロ。我が名ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれロルノア。俺は先幾年月でもこの最強の座にて貴様を待つ。たける己が心力さしてこの剣を超えてみよ。この俺を超えてみよ、ドロノア。ゾロ。ルフィ、聞こえるか。ああ不安にさせたかよ。俺が世界一の剣豪くらいになられたお前が困るんだよな。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。もう帰るか海賊王。いいチームだ。また会いたいな、お前たちと。もう十分に楽しんだ。俺は帰って寝るとする。邪魔が入ったんだ。大したことはねえ。野郎ども、気にせず船を乗っ取れ。よっ、お客さん。Yeah!
頭にね、貴様は猿同然。行け、猿を舐めると引っかくぞ。正直に相手をしてやる必要もない。邪魔者はもう出てこれねえ。さっさと会場レストランを奪え。させねえよ。何か仕掛けてくる気か。その前に潰してやる。サンジ、お前なんでそんなにこの店を守りてんだ。俺はクソジジイから何もかも取り上げちまった男だ。力も夢も取り上げた。客船のコック見習いだった頃、まだ海賊だったジジイに俺は命を救われた。ジジイは俺が同じ夢を持ってたってだけの理由でてめえの足と引き換えに俺を生かしてくれたんだ。たかがガキ一匹生かすためだけにでけえ代償を払ったクソ野郎だ。俺だって死ぬくれえのことしねえとクソジジイに恩返しできねえんだよ。死ぬことは恩返しじゃねえぞ。そんなつもりで助けてくれたんじゃねえ。生かしてもらって死ぬなんて弱えやつのやることだ。おい、おめえらはこのドンクリークに逆らった時点で死ぬことは決まってたんだ。ポケット、みてえだな。ドンクリーク、まさか。やべえ、俺たちごと攻撃する気だ。猛毒ガス弾、
MH5!巻き添え食って死ぬような間抜けは今後役に立つあてもねえ。俺がぶっ飛ばしてやる。バカ落ち着け。真正面から飛び込めばあいつの思うつぼだろ。死ぬぞ。死なねえよ。ゴカツさんが来るぞ。巻き込まれる前に逃げろ。ゴカツさん、よっ、はい、ぶっ飛ばしてやる。よっと。バカが、逆上したやつほど殺しやすい敵はいねえ。腹減ってきたな。よっ、はっ、よっと、よっ、てめえの墓場だ。ここは俺の死に場所じゃねえ。人気の油だな。よっ、ここがてめえの死に場所じゃなけりゃ一体誰の死に場所だ。お前のだよ。この俺が最強であることを証明してやる。勝負の果てに笑うのは常に俺だと決まってる。あいつらは帰った。お前のおかげだ。そうか。ところでお前。俺は行かねえぞ。海賊にはならねえ。まだ時期じゃねえんだよ。ところでお前さ、オールブルーって知ってるか。いや。なんだ知らねえのかよ。奇跡の海の話さ。その海にはよ、おい、なんだこのヘドロみてえにクソまずいスープは。ふざけんな、クソジジイ。てめえの作ったスープとこれがどう違うってんだよ。うぬぼれんな。てめえが俺に料理を語るのは100年早いぞ、チビナス。クソ。このスープめちゃくちゃうめえのに。こうでもしねえとあのバカ聞かねえのさ。なあ小僧、あのチビナスを一緒に連れてってやってくれねえか。グランドラインはよ。
あいつの夢なんだ。待てよ、俺も行くよ、連れてけ。付き合おうじゃねえか、海賊王への道。馬鹿げた夢はお互い様だ。俺は俺の目的のためにだ。いいのか挨拶。いいんだ。おい、サンジ、風邪ひくなよ。Side. I don't wanna waste what's left.